ダブルでかかってるんですか？もう20分ぐらいあります。ほんまですか？今釣れたんですか？いますね。あ、ますか。すごいです。魚の写真できますね。あ、はい、その、あ、全然、はい、すみません、ゆっくりしてください。ダブルでかかってるんですか？ほんまですか？打ち上げてるのは20分ぐらいかかってそんな上がってるんですか？すごいですね。すごい。ずっと釣れてるんですか？マジですか？すごい。あ、すみません。ごめんなさい。いいですか？いいですか？はい。学びという、はい、よかったら見てください。写真だけ撮らせてもらっていいですか？すみません、この写真撮らせてもらっていいですか？あ、すみません、ごめんなさい。やっぱビッグバックは強いですね。すいません。すいません。すごい、また釣れてる。
げえすごいっすね。もうクーラーパンパンですか？いや、そんなことない。パンですか？話したのしたらパンパンになるんですよ。パンパンですか？すげえほぼ散歩だけ最近人多いでしょ。多いです。もうだからやっぱりいてなかったですか？朝ちょこちょこおったけど帰りはった。あ、ほんまですか？やっぱりあ、すこれからパンパンや。そうなんですか。関西鶴瓶麺、ちょっと待ってくださいね。名前がすぎます。あ、そうですね。それよかった。うわ、すげえ。マジっすか？関西釣りが。あ、ごめんなさい。お、市内の方の方、この辺の方ですか？この辺ですね。あ、ほんまですか？関西釣り連盟。関西に釣りに連盟するつもりです。いや、YouTube とかやってないんですけど、あ、まあ特に普通にその超過出た時の上げる時とか関西釣り連盟ってこの感じでいいですか？あ、そうです。これでいいですか？で、また堺市堺市で。へえ。堺市の関西釣り連盟。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。失礼します。今上がったんですか？今上がったんですか？お、すごい。これ魚の写真撮らせてもらっていけます？はい。いいですか？すいません。すいません、ありがとうございます。